ではミキシングをしていきます。粉類をですね、よく混ぜましたらお水を加えていきます。でここは手早く混ぜていきましょう。はい、粉気がなくなりましたらテーブルに出していきます。材料がね混ざりきってないので、もう少し手のひらでテーブルに生地をこすりつけるようにして材料を混ぜ合わせていきます。はい、手と一緒に生地が戻ってくるようになったら転がしていきます。はい、だいぶ弾力が出てきましたのでグルテンチェックをしていきます。はい、OK です。バターを入れていきます。バターをスケッパーで細かく切っていきましょう。で生地を広げてバターを入れて茶巾状に包んでいきます。はい、そしたらね遠くまでね生地を伸ばすようにしてバターを混ぜ込んでいきましょう。はい、バターが全体的に混ざりましたら広げていきます。そこに白ごまを入れていきましょう。茶巾状に包みます。そしたら広げて畳むっていう形でねごまを混ぜ込んでいきましょう。はい、全体的に混ざりましたら生地を広げてあげてくるみをね混ぜ込んでいきます。はい、下準備しておいたくるみを4分の3ぐらいねのせてあげて片側に生地を乗ってない方の生地を剥がします。で残りを乗せてまた折ってあげたらこれを切って重ねて切って重ねて切って重ねてっていう形で混ぜ込んでいきます。やりすぎちゃうとくるみがね細かくなりすぎちゃうので気をつけてください。はい、で大体全体的に混ざったらこね上がりです。打ち粉をね軽くしてあげてその上に生地をのせて1回か2回ね押して平らにしてあげたら横からくるくる巻いていきましょう。巻き終わりが上横長1回か2回押してあげてっていう形で生地の表面をピンと張らせましたら巻き終わりが上縦長にしてあげて自分の方から向こう側に2つ折りにします。で指2本際に置いて下までぐっとね押しましたら押しながら自分の方に、ね、軽く転がしていきましょう。はい、ここ閉じ目です。閉じ目を下にしてボウルに入れます。で乾燥しないようにねラップをしてあげましょう。で発酵機能ある人は30度で40分室温で発酵させる人は 1.8 倍から2倍ぐらいになるまで置いときましょう。はい、膨らみましたね。フィンガーテストをしていきます。人差し指のね第二関節までお粉をつけてブサッと刺してあげましょう。穴の大きさが変わらなければ OK です。では生地を出していきます。ガスを抜いて2分割です。そしたらねこちらの生地手前からくるっと巻いて巻き終わりを上にしてさらに一巻きしておきます。ふんわりラップをかけておいて10分置いておきます。はい、では成形をしていきます。打ち粉をします。合わせ目を上にして軽くガスを抜きます。で手前からくるくる巻いてあげて巻き終わりをしっかり閉じてあげてください。でね両サイドもつまんでいきましょう。ちょっとこれね上に出ちゃってるので内側に入れてっちゃいますね。はい、手前から巻いていって巻き終わりをしっかり閉じます。閉じたら両サイドをつまんでいきます。はい、そしたらこちらに軽く霧吹きをかけていきます。そしたらバットの上にごまを広げておいてその上にね生地を転がしてごまを貼り付けていきましょう。バットの上じゃなくってテーブルにねごまを広げちゃっても構いませんので
35度で30分発酵させていきます。で途中オーブンに余熱を入れてください。180度で余熱を入れておきます。で室温で発酵させる人はね、生地が乾燥しないようにふんわりとねラップをして発酵させていきましょう。はい、最終発酵完了しました。そしたらね、こちらクープを入れていきます。クープナイフがある人はクープナイフ、なければペティナイフ、包丁でも OK です。斜めにねこう数本切り込みを入れていきましょう。12分焼いていきます。はい、焼き上がりました。こんな感じでね焼き上がりました。クーラーにね移していきます。こんな感じに焼き上がります。見てください、こんなにふかふかなんですよ。でこちらのパンはちょっと厚めにカットして蜂蜜をかけて食べていただけるとさらに美味しくなります。このレシピが気に入った方は私のパン作りのメルマガもぜひチェックしてみてください。 YouTube にアップしているパンの作り方のコツやレーズンから酵母を育てる方法だったり、もっとディープなパンのお話もお届けしています。登録は無料ですので下のリンクからぜひご登録ください。では次の動画でお会いしましょう。まず下準備をしておきましょう。くるみを160度のオーブンで10分ローストしましたらお水につけておきます。20分ぐらい置いてあげてね、ざるにあげてよく水切りをしておいてください。